やあ、君にはいろいろと世話になっているが、また一つ助けてほしいことがあるんだ。恥ずかしいから周りには秘密だぞ。実はとある女性に一目惚れしてしまったんだ。どうにかしてこの恋を叶えたい。君の手を借りられないか。ありがとう。彼女の美しさと言ったらもう、まだ何度かすれ違っただけだが、もうすっかり虜さ。何か良い口説き方はないだろうか。草花には詳しくても女性の心には疎くてね。茶の木の収集で一山当てたことはあるが、まるで金で心を買うようで気が引けるな。確かに物をもらって気を悪くする人はいないだろう。となると次は何を贈るかだが。良い考えだが、まだ彼女とはろくに面識もないんだ。そんな相手からの誘いを受け入れてくれるかどうか。どうしてもその勇気が湧かないんだ。言葉に頼らずともどうにか気持ちを伝えられれば。そうだな。ひらめいた。花を贈るのはどうだろう。私らしい思いの伝え方じゃないか。決まりだ。ついこの間、市ヶ谷八幡近くの森で美しい花を見つけてね。きっと彼女にぴったりだ。私自ら行きたいが、もし道中でまた怪しい輩に襲われたら。悪いが、代わりに花を摘んできてくれないか。頼むよ。また会ったな。力じゃあなたにかなわない。なら、その腕を利用するだけ。私はアレクサンドリア・モロ。まんざら知らない中でもないし、益のある話をしよう。当然正直に答えてもらう。まずあなたが何者なのか聞かせてもらおうか。
そう、そう。よくわからないが、仲間はあまりいないようだな。それで、ロバート・フォーチューは今どこに？へえ、あれだけ痛めつけてやったのに、逃げも隠れもしなかったとはね。鈍感な男。だが好都合だ。今度あなたに連れてきてもらおう。いい子だ。手を貸してくれたらご褒美をあげよう。あなたはさっき朝顔を集めていたな。あれは特別なもの。煎じて茶に混ぜロバートに飲ませるんだ。そうすればあなたの言うことを素直に聞くようになる。あとは電通院の近くに荒れた一角があるから、そこまで連れてくればいい。わかった。じゃ、任せたよ。今日はどんな用だい？それはありがたい。しかし、ごちそうになっていいのかね？ただでさえ君には世話になりっぱなしだというのに。とはいえ、せっかくのお茶の誘いを断るのも気が引ける。どうしたものかな？なら、お言葉に甘えよう。お茶というのは本当に良いものだ。日本人でもイギリス人でも国境を問わず楽しめる。酒も決して悪いものじゃないが、飲みすぎて体を壊してしまうものも多いだろう。にしても不思議な味わいのお茶だね。出かけるのかい？たまにはどうでもいい。さあ、素敵な花畑でも見つけに行こう。せっかく日本に来たのに、倒幕派のせいでなかなか出かけられなかったんだ。フォーチュン殿だ。急ぎ保護するぞ。君のような強い人が一緒にいてくれたら安心だ。いい気分だ。さっきのお茶のおかげかな。どんな茶葉を使ったんだ？おとなしく彼をこちらへ引き渡せ。こんなにも花畑はもうすぐだ。報告通りというわけか。あの女と接触したのは聞いているぞ。うわあ、花だ。人の形をした花の化け物だ。
助けて。知らんが、すぐにロバートを返したまえ。お手柄だった。あなたとはこの先良い付き合いができそうだ。それはこれからのお楽しみ。またね。
間違いない。この花だ。ありがとう。君には感謝してもしきれないよ。この花はベラドンナリリーという名前でね、美しい人という意味だ。彼女にぴったりだよ。それからこちらも進展があってね、友人が新たに私の告白に協力してくれるというんだ。紹介するよ。腕の立つ助っ人と聞いていたが、やはり君か。今回ばかりは妙な真似はしてくれるなよ。知り合いだったのかね、ラザフォード。この者は信用できる。なんたって私の命の恩人だからね。花が手に入ったとなれば、あとは渡すだけだな。彼女は吉原の芸者でね、名を薄雲さんというそうだ。それなら話は早い。彼女の美貌は君もご存知の通りさ。では薄雲さんを探しに吉原へ向かおう。いいかな。よろしく頼むよ。いや、緊張と期待で胸が張り裂けそうだ。さあ、まずは薄雲さんを探そう。ああ、緊張で頭がクラクラしてきた。緊張は思いの強さの裏返しだ。きっと彼女にも伝わるだろう。よし、着いた。ようおいでくださんした。今日はお連れさんもご一緒でござりんすな。主さんにはお世話になっておりんす。いつも猫を探してくださんして感謝のことの葉もありんせん。君、彼女とは一体どういう。いかがしなんしたか。主さんもわちきと仲ようしておくんなんし。して主さん、今日は何のご用でござりんしょう。初めて見かけた時からこうして話がしたかった。お近づきの印にこれを。まあ、なんと麗しい。これをわちきのために。ああ、まっこと嬉しいおりんすよ。主さんの気持ち、たとえこの花が枯れても忘れはしんせん。薄雲に会いに来てみりゃ、バカなお客もいたもんだぜ。花なんてちんけなもん送って何がしてんだ。なんだね君は。薄雲さんは渡さんぞ。去りたまえ。まったく、野蛮なものはどこにでも湧いて出るな。こういう時は君の出番だ。
とはいえここでは殺しはご法度だ。加減はしてやれよ。やる気かよ、ぶっ飛ばしてやれ。無理、無理、無理、無理。先に目をつけた手だよ。チキシュー、覚えてやがれ。よくやったぞ君。主さん、さすがの腕前でござりんした。あのお客さん、前から野暮を働きなんして困っておりんした。さよでござりんした。友達思いでおりんすな。その花を喜んでくれて何よりだ。まだ名乗っていなかったね。私はロバート・フォーチュンという。この世には君に似合う美しい花がまだまだある。もし君が望むなら、これからもぜひ花を贈らせてほしい。願ってもござりんせん。わちきはいつでもここで主さんを待っておりんす。吉原の外ではこれほど麗しい花が咲くなんて、わちきは初めて知りんした。主さん、もっと教えてくださんすか。皆様、今日はまこと助かりんした。次は杯を傾けながらじっくり事の葉を交わしておりんすな。ではおさらばへ。いや、おかげで薄雲さんとはうまくいっているよ。花を贈るたびにとても喜んでくれるんだ。ただ花だけでは満たせないものもある。彼女自身も己のことをカゴの鳥だと自重していてね。だから決めたよ、私が彼女を自由にしてみせる。そのためには今ある分では足りないほどのお金が必要だ。花を探すついでに稼いで稼ぎまくらなくては。君もどんどん買ってくれ。珍しい草花ならたくさんあるぞ。